まあ、TL っていうこと自体は、まあ、セラピーローカリゼーションってなんか触ると変化が出ますよねっていうふうな体の反応だよね。まあ、熱反応だったりとか、あとはその、触覚、触った時の、こういう受容器の反応とか、まあ、いろんな要素を含めて、体が反応するっていうのを利用していくっていうのが、TL の反応なんで、TL 自体に良い悪いっていう話ではなくて、TL を施術にこう利用していくっていうのが、まあ、ポイントだよね。で、その時に、施術で使っていく方法としては、硬くなっているところが柔らかくなる、緩むっていうところに対してアプローチを加えていくっていうふうな使い方を ABC 設定ではやってるので、まず、基軸になる場所がどういうふうに歪みを持ってるか、どういうふうにこう、動きの制限がかかっているのかっていうのを分かってないと、そもそもできない。で、いつも言ってるみたいに、動きをチェックするときは、固定されてるところが軸になるんで、固定されないと、動いたかどうかが分からないんです。どのくらい動きましたか？何センチ動きました？思い込みじゃん。分かんないよね、答えは。ここっていうところに対して、線引っ張っといて、そこの基準値見つけとかないと、何センチかって測れないの。みんなこれと同じことやってるじゃん。測れない状態で見てるから、どのくらい動いた？嘘つけ。わかるでしょ。動いてないから。右足動かしただけなんだ。これ移動じゃんね。両方動いたから。どこが軸で、どういう風に動いたか。みんなだからこうやって、あ、動きましたっての、こういう状態で動きましたって言ってるの。軸作ってないから。いや、動いたっていうのはこういうことだからねっていう。その動いたっていう定義も分かってないし、どこが軸でっていう風なところをきっちり最初に基準値作ってないから、だからなんだかよく分からんっていう話になっちゃう。だから結果出ない。だから、まず TL で検査する上で、確実に軸になるところを見つけ出して、そこが動くかどうかっていうところで考えていかなくちゃ。だからみんなずらーっとやっちゃうんだよね。必ずステップ踏まないと。何やるにしても。まず検査したら軸を作る。軸作ったらそこに対して限界まで動かす。動かしたらどっか触ってそこが変化するかどうかを見る。っていう風に全部一個一個ステップ踏んでいかないと。はい、硬い、触った、動いたような気がする。全部ざっくりすぎ。もう全部このグラデーションかけちゃダメ。一個一個全部ここまで、ここまでって全部、情報切って整理しておかないと、どこで間違ったかもわかんない。うまくいかなかった場合。修正も効かないから。だから何で、エラーが起こって、この人は治っていかないのかっていうことが、後から見返すこともできなくなるんで、なんとなくやっちゃダメ。一個一個ちゃんと意味を持たせていかないと。寝かせるのってそうだよね。どういう状態で寝かせてたっていう。それが違うだけで、ロムをやった時に、検査した時に、全然状況が違っちゃう。仰向けで見たの、うつ伏せで見たの、座って見たの、全然違うから。肘動いてましたみたいな。どういう状況でやったの、その検査。どういう状況でっていうところで全部肘の検査の意味が違ってきちゃうんで。だから必ずその条件をきれいに整理して、その状態でやんないとダメなんだよね。だからどこまで本気で情報整理してやれるか。細かく細かくどこまでも深く見ていかないと直せない。